今回はウォーキング50分相当をたった2分で同じ効果が得られるヤジロベエの応用編としてカエルヤジロを紹介していきます。今回のヤジロベエは通常のヤジロベエよりも歩く際に使われる筋肉をより強化することができます。歩く際に使われる筋肉といえば体重を左右に入れ替えて体を前に動かすんですが、その際に中殿筋と小殿筋が鍛えられてます。ですが普通のエクササイズをせずに歩いていても衰える方が早いんです。そこが衰えてくると股関節が内側巻きになってしまって O 脚や X 脚、歩く際にハの字になって歩いている、足裏の重心が外側にかかってしまう、そういった状態で歩いてしまっても全くウォーキングの効果が得られないんです。そこで今回は股関節を外旋してつま先開いた状態で体をキープします。そうすることで股関節を開く、足のラインの改善、お尻を締める、お腹をへこませる姿勢が同時に身についてきます。たったの片足1分ずつ、合計2分になります。スマホを持ってキープするだけです。一緒にやってください。それでは紹介します。今回のヤジロベエはつま先を開いてカエル足を作った状態で体をキープします。その際のポイントとしてはお尻をしっかり締める、股関節を開く、片足はつま先開いたまま前に少し出す、この状態でキープです。もし足がだるければたまに膝曲げてもいいです。ですができるだけ両方つま先は開いてください。そしてお尻が出ないようにお尻を前に出して体を上に引き伸ばした状態でキープです。両足つま先を開いた状態で体を上に引き伸ばす、バレーの一番ポジションの立ち方によく似てるんです。これはすごく効果的な立ち方で体のラインを正常にする筋肉が全て身につきますんで一緒にやってください。片足1分ずつ、周りに物がないところでバランスを崩したら素直に足をついてください。バランスが戻ればまた足を浮かせて残りの時間キープしてください。それでは行きましょう。つま先を開いてお尻を締めて片足前に出していきます。スタート。これでねちょっとお尻がね横の方が痛い感じがすれば中殿筋小殿筋が使われてます。そして出してる足のつま先がしっかりね外側向くようにしてください。そうすると軸足の股関節開いてる感じがあると思います。この状態でキープです。足をねついてる足の横の方が痛ければよく効いてます。で持ち上げてる足もねしっかりつま先を開けばお尻痛いと思います。しっかりお尻を締めてお腹をへこませて体を上に持ち上げる、上に持ち上げるけど肩は起こしておきます。このいい姿勢でキープ。あと少しです。足の指も力入れて、よーし OK です。それでは反対いきます。つま先を開いて片足前出して、出してる足もつま先開いていきます。スタート。お尻出ないようにお尻締めて、お腹もへこませて体を上に引き伸ばす感じです。結構辛いですよね。できればねついてる足の指力入れて外側よりも内側に力入れてつま先を開く、これだけです。毎日やってください。ただね膝ね痛くなる方はね休みながらしてください。つま先をしっかり開いて、あとちょっとです。一回バランスがね崩れると結構難しいですよね。よしこれ、よし、オッケー、よし、オッケーです。お疲れ様でした。皆さんどうでしたか？できましたか？やってみた方、よかったらグッドボタンとコメントで感想を教えてください。で、今回しっかりつま先開いてキープしたんですけども、これでお尻がすごく鍛えられてます。中殿筋と小殿筋というと、横に足を動かす動きとかで使われるんですが、あまりしませんよね。歩くのはまっすぐですし、走るのもまっすぐ、スクワットとかしてもまっすぐ動く。なのであんまり使われてない筋肉、ここすごく大切な筋肉なんです。ここが鍛えられるとヒップアップできたり、お尻を締めた姿勢が身について下腹がへこみやすくなったり、足の裏の重心が良くなるので体のラインが良くなって、姿勢が良くなればお腹もへこんできます。こういったもので体のラインを
正しくさせて、毎日いい姿勢で過ごすことで、今までよりも使われてない体幹が鍛えられて、痩せやすくなりますんで、動画を見ながら何度もやってください。各種 SNS もやってますんで、よかったら説明欄からリンク見てもらって、フォローしておいてください。今回もご視聴ありがとうございました。